平本明夫です。この世の中、たった日本だけでも1億2700万人いて、生い立ちも違うし、育った環境も学校も職場もみんな違います。親の考え方、性質も違います。だから、一言で言うとみんな考え方、価値観が違う。一昔は自分の価値観こそ正しい。だから、俺の言う通りに従うべしだ。これが正しいんだ。押し付けていました。そして、それももう一昔、どうも自分の考え方、価値観押し付けただけではうまくいかない。だからといって逆に自分の考え方や価値観を押し付けなくなってきた。だからといってうまくいってないんですよ、みんな。じゃあ、どう人と接していいかわからない。遠慮してるって言えば遠慮してるし、じゃあ十分に相手の考え方や価値観を受け入れてるかって言ったら実はそうでもない。人間関係うまくいく一番大事なエッセンス、コアの部分は何かって言ったら、相手の価値観、自分と考え方、物の見方が違う人の価値観を受け入れる。もちろん賛成する必要もないし、自分も同じ価値観にする必要はないんだけど、相手には相手の考え方、価値観があるんだって思えるだけでだいぶ楽になるし、テーブルの上に置いて話し合うことができる。例えば夫婦関係でもそうだし、親子関係でもそうです。親が絶対的に正しい、子供は言う通りにすべきだ。実は反抗期っていうのは反抗する時期ではなく、親の価値観の言いなりになってた子供が自分の価値観を持ち出す時期なんです。だから親の価値観を押し付けず、じゃあお前はどんな価値観あるんだ、まあそもそも子供に価値観って言い方はしないまでも、じゃあお前はどう思うって、相手の考え方や見方をリスペクトし出したとしたら、実は反抗なんかしない、ちゃんと自立した一対一の大人、横の関係として話し合うことができます。上司とか部下同僚もそうだし、会社ビジネスもそうだし、お客さんとか取引先の人でもいいです。どんな仕事でも、どんな、プライベートでも、人間関係が全くなくていいってことはないです。そしてその時やっぱり大事なのは相手の価値観。よくコーチングライブで、あ、本当に一人一人考え方違うんですね、価値観違うんですね、いやーそれはわかるんだけど、なかなか相手の価値観が受け入れられないんですよ、それで困ってて、よく相手の価値観がなかなか受け入れられなくて困っている、そんな相談を受けます。じゃあどうしたらいいか、もしくはどうして相手の価値観を受け入れられないか。答えはズバリです。それは何か。自分自身の価値観を知って、それを受け入れていないからなんです。自分にとって何が大事か気づいていないし、自分にとって大事なものを大事にできていなかったとしたら、足元すら受け入れきれてないのに、他の人のしかも違う価値観を受け入れることができないんです。じゃあどうやって自分の価値観見つければいいか。まあ価値観っていう言葉は、まあ夏目漱石がまあアメリカから日本に輸入した時、そういう訳をして、価値観の観は見るっていう漢字を書くんですけど、私的に言うと英語の value っていうのは feeling of what is certain or uncertain、 つまり何が確かで何が確かじゃないかの feeling、 感情って言ってるんで、本当は価値の感は最後感情に訳してほしかったなっていう思いがあるんですけど、実は感情なんです。自分の価値観知りたいかったら、まず自分の好き嫌いをいっぱい見つけてほしいんです。近くに付箋があったら書いてください。自分の好きなもの、好きな食べ物、好きな人、好きな場所、好きな感覚。もしくは、嫌いなもの、嫌いな場所、嫌いな感覚。自分の好きとか嫌いの、この感情をどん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 掘り下げていくと、自分にとって何が大事なのか、自分の価値観が見つかります。今では、
レストラン行ったり、スーパーコンビニ行っても、何が食べたいって言っても、別に何でもいいっていう人が増えています。どういうことか。何に美味しいって感じるか、何にまずいって感じるかっていう、そんな感情、フィーリングすら、だんだん鈍くなってきてるんですね。なので、まずは、スーパーでもコンビニでもレストランでも行ってみてください。あ、これは美味しそうとか、これは好きな味やない。そっからでもいいです。自分の感情が動くところ、ぜひぜひ見つけてみてください。